おはようございます。日本プロシニア2日目の朝でございます。昨日はパープレー35位タイでした。今大会は4日間競技予選カットがあります。今日どれだけスコアを伸ばすことができるでしょうか。はい、練習場に来ました。結局アイアンは昨日と同じ ZX7 です。5番アイアンまで入れて、4番アイアンはちょうどセットの中に入っていなかったので、1本空いた分を飛距離の出るスプーンに変更しております。後ろは同組の平塚哲司さんです。2勝を挙げています。エルパ所属横田真一選手。続いて
す。